ごい。これ穴開けると結構違いますか？いやでもね、下からルイになってから下から空気入ってるから、はい。まあ、十分だと思うけどね。大丈夫そうですか？ルイがあるから、はいそこから空気入るんで。はい。どのあたりですか？このそこここから。ああ、なるほど。問題ないよ、燃焼は。そうですか。おお、なんかすごいな。